来ています。はい、それでですね、今日はとってもね快晴となってて、休日ってのもあってたくさんね人が遊びに来てます。はい、とてもねみんな楽しそうでね見ててすごく微笑ましいです。はい、でね見ててわかるんですけど、すごい風が強くて、すごいなんていうんだろう、雨の日ぐちゃーってなってる時とかもあるんですけど、すごい涼しいです。はい、とてもね涼みながら撮影ができます。はい、これからねまだ撮影あるので頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。両手でこう上に。ちょっとずつ後ろ行こうか。はい。ちょっとスカート濡れないようにしながら、もうちょい後ろ行ける。はい、そんくらい。はい。もう一個後ろ。はい、これ。オッケー。はい、3、2、1。3、2、1。振り返る。はい。はい。後ろで手組んでこう、はい、こんな感じです。ちょっと体を軽く顎を軽く上げる。そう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 。一歩前と。ここで手ストップに。はい。